ました。やっとあなたに会えました。あなたの音が私をここまで導いてくれたのです。あなたは眠りにつこうと目を閉じたばかりだった。不意に聞こえたか細くも透き通った声にゆっくりと目を開ける。窓辺に一人の少女が立っていた。月明かりに照らされたその姿はまるで星屑を紡いで作られたかのように儚く美しかった。驚かせてしまったでしょうか。ごめんなさい。私はアステル、星々の運行を司る精霊のようなものです。怖がらないでください。私はただあなたのそばにいさせてほしいだけなのです。私はずっと眠ることができませんでした。私の耳には宇宙のあらゆる音が聞こえてくるのです。星々のささやき、銀河の吉も音、流星の悲鳴、そのどれもが私の頭の中で鳴り響いて、片時も心を休ませてはくれませんでした。甘い長い時間、私はただ静寂を求めて宇宙をさまよっていたのです。でもある時、ふと聞こえたのです。宇宙のどんな音とも違う暖かくて穏やかで優しい音が。それがあなたの心臓の音でした。あなたのその音を聞いていると、あれほど私をさあなんでいた宇宙の騒音がスーッと消えていくのです。まるで嵐の海でたった一つの灯台を見つけたような、そんな気持ち。少女はゆっくりとあなたに近づき、その身をあなたの隣に横たえる。ああ、なんて安心する音。トクン、トクンって。この音だけが私に静かを教えてくれる。ずっと探していました。この安らぎを。あなたという私の静寂をお願いです。どうか私が眠るまで、いえ、このまま朝まであなたの音を聞かせてください。あなたの隣だけが私が唯一安らげる場所だから。まぶたが重くなってきました。こんなに穏やかな気持ちで眠れるなんて初めてです。ありがとうございます。私の救い主様。おやすみなさい。あなたの腕の中で精霊は子供のように安らかな寝息を立て始める。その寝顔は長い孤独から解放された心からの安堵に満ちていた。あなたは誰かの生きる理由になったのだと、その重みと温かさを感じながら静かに目を閉じるのだった。